やる気、元気、たまき。霊感タロットのたまきのズバッと。今日は、あなたの質問に対する答えはイエスなのかノーなのか。超シンプルな占いを6択占いでやろうと思います。はい。基本的に1日2本動画アップしているので、ぜひチェックお願いいたします。個人鑑定の申し込み方法は、動画概要欄とツイッターに書いてあるので、よくご覧になってからお申し込みくださいませ。で、あとメンバーシップになると、日曜日に毎週の運勢のね、3択占いとか、ここだけの話とかアップしてます。はい。ね、今までの普通の3択4択やってるやつは、ちょっと細かめに見るけど、もうほんと超シンプルにイエスかノーかって、なので、まあ、いろんな使い方してください。まあ、この質問に対しては何番選んでとかやってもいいし。で、あと、ネタバレコメントは書かないでね。一番イエスだったよとか、二番ノーだったわとか、一だったから嬉しかったとかは書かないでください。書いたら、ちょっと消させていただくかもしれない。うん。後から、コメントチラってこう、目に入っちゃってから、やる方もいるかもしれないので、うん、ネタバレコメントだけご遠慮ください。はい、では行きます。じゃあ、シャッフルと、あとカード並べていきますね。6個。6セット作ります。はい、左から順番に1、2、3、4、5、6です。質問ごとに変えてもいいし、好きに使ってください。イエスかノーか。あとは対策注意点をシンプルに言います。はい。もう一回繰り返す。ネタバレコメントは書かないでね。何番は良かったよとか悪かったよとか、一番だったから辛いとか楽しいとか書かないでね。はい。はい。選べましたでしょうか。じゃあ、1から順に開いていくね。1番。はい。1番イエスかノーか。あ、ここか。ノーだね。ノー。肯定の逆が出てます。うん。ちょっと強めにノーって言ってるかな。対策注意点はマジシャンなので、もうちょっと工夫することがあるでしょうとか、もうちょっとアイデア出してみて、もうちょっとあとコミュニケーション取ってみてっていう感じですね。うん。アイデアを出す、コミュニケーション、を出す。あと、楽しさ。自分のやりがい、楽しさ。そういうのを感じるのが今足りてないかもしれないので、その辺今のキーワードにして、今時点では、ノーかな。はい。1でした。では、2いきますよ。あ、2はね、2も、イエスかノーかで言うと、ノー。世界の逆なので、なんか中途半端なところで投げ出しちゃうかも、完成しないかもっていうところですね。対策注意点は釣り人なので、もう少し自分を犠牲にするとか、奉仕する気持ちとか、我慢、忍耐、努力、長期的なのが必要だから、もうちょっと頑張ってね、うん、努力してね、頑張って、ちょっと耐えてみてっていうのが対策注意点でございます。はい、2番さんでした。はい。3番さんは、じゃん、審判。3番さんは、イエスです。結構強めのイエスですね。絶対的なイエスです。審判のカードはもう物事が決定するとか決まるとか、決定だ。で、決まって、その後もう変わりづらいなので、変わりづらいカードなので、すごく強いイエスです。イエスで、その後揺るがない。もう、その後ノーにしたい。やっぱノーにしたいわって思っても、ノーにならないくらい強いイエスです。はい。対策注意点、女帝のカード。うん。優しさとか思いやりとか、周りの人をね、に対する優しさとか。あと、あまりこう、自分にの自信とか、プライドが過剰にならないように、優しく、ふんわり、こう、お母さんみたいな母性、そういう気持ちを保てば、イエスですね。はい、頑張ってください。では、4番いきますよ。お、4番さんもイエスですね。4番さんは、月の逆なので、今までの不安とか、もやもやしてた気持ちとか、もや霧がかかったように、なんか先が見えないわ、どうなるんだろうみたいな漠然とした不安が、パーッと晴れて、自分の行くべき道が見えてくると思います。イエスです。
対策注意点は力なので、目標立てて頑張りましょう。ご自身の、なんかね、他人に頼るっていうよりは、誰かと協力したり、誰かに頼ってっていうよりは、自分の力でゴリゴリ、なんとか道を切り開いていくと、とてもいいと思いますよ。はい。では、5番、いきます。5番、はい。イエスです。5番さんイエス、恋人のカード。もし人間関係のことで聞いたなら、これは最高ですね。結婚できますかとか。今、付き合ってる人と結婚できますかとかね。付き合いますかとか。付き合いますかうん。そう。家族とうまくいけますかとかね。なんか、人間関係に関することだったら、よりなんか、強い気持ち、強くイエスだと思う。まあ、別に他のことであっても仕事とか、全然人間関係と関係ないことであっても、なんか一人でやるっていうより、なんか共同で誰かと一緒にやるとか、協力するとか、そういうことでなんかうまくいきそうな気がする。うん。円満な感じがするね。はい。で、対策注意点が運命の輪なので、多分ね、チャンスとかタイミングみたいなのがね、大事になってくる気がする。うん。イエスなんだけど、場合によっては、このタイミングのこの波がね、あるじゃない。それを、こう、掴み損ねると、こう、イエスにならないかもしれないので、今、チャンスだなって思ったら、絶対掴んどいてください。はい、5番さん。タイミング、チャンスを掴むことさえできれば、イエスでしょう。はい。では、最後、6。6、はい。女教皇の逆。ノーかな?はい。6番さんは、ノーかな?今のところね。今のままでやってると、人がね、逆向いているので、今のままだとちょっと厳しいかなっていう感じがする。でもね、対策注意点はなんかそれやめた方がいいよって、諦めないでとは言ってる。諦めないで目標を志は高く持って、目標高めに設定して、それに向かってなんか頑張ってれば、いつかイエスになるんじゃないかな、みたいな感じがしますね。うん。なんだか、こう、冷静に知的に、コツコツ頑張れば大丈夫な気がします。憧れ、期待、希望の気持ちを忘れず。はい。はい。では、イエスの6択、どうだったでしょうか?初の試みだったけど、あっという間に終わっちゃった。結構短く終わるね、これ。10択くらいやってもいい。10択は多いか、でも。どうでしたか?なんか、私これ選んだわっていうより、このコーナー初めてなので、このイエスのコーナーがどうだったか、いいか悪いかみたいな、今後もやってほしいかどうか、別にいいやかどうかが知りたいかなって思いました。はい。皆様、良い選択ができますように。で、こう道を切り開いていけますようにお祈りしてます。頑張ってください。はい。では、じゃんけんいきます。たまーきじゃんけん。じゃんけんぽい。グーなので、パンの人の勝ちだよ。じゃあね。バイバイ。ありがとうございます。